皆さんこんにちは、親子どんのすけです。今回はパッド勢の伸びしろ、モサエムの共通点ということで、個人的に多分皆さんがあんまり深く意識していない大事なエイムの要素、大きく分けて2つ解説していきます。今回の動画は自分が結構長く FPS やってきて、ある種の正解に近いものだと思う話で、今は完璧に分からなくても長期的に確実にエイムが良くなるコツになっているので、ぜひ最後まで見ていってもらえると嬉しいです。ということで本題、よくフリックエイムとトラッキングエイムという言葉を聞くと思います。フリックは敵までの速い動き、トラッキングは敵に合わせ続けるゆっくりな動きと認識している方多いかもしれませんが、実はそうじゃないです。ここが今回の超絶肝です。肝最初に持ってきちゃいます。フリックエイムをしているこの場面、少しゆっくり見てみましょう。最初の方は視点を早く動かしていますが、敵付近に近づいたタイミングでブレーキがかかってゆっくりな視点移動になっていますよね。で、そこからゆっくりトラッキングエイムに移行しています。つまりフリックもトラッキングも両方ともゆっくり視点を操作することが大事になってきます。ということで今回はゆっくり操作が特に大事ということを念頭に置きながら、他の解説者さんとかも多分あんまり話していない、絶対他のプレイヤーと差がつけられるポイントだったり教えちゃいます。特にパッドでエイムに不満がある人はマジで見た方が良いと思います。個人的に FPS なんやかんや10年弱やってて、他の人と差がついているなーってポイントがこの動画には詰まっています。それでは本編、まず大前提として皆さんにさっき話したことに合わせて絶対に意識してほしいことを紹介します。それが目です。目というと2パターン人間が出てくると思います。1つ目は目を使うってなんぞやって人、初心者中級者さんはこっちが多いかもしれません。でもう一つは、あ、俺目使ってますよって人、こっちは超優秀なんですけど知らないことも話すと思うんで、ブラウザバックしないで見てってください。今回の動画はこの目の話をした後にフリックにもトラッキングにも使えるエイムの話をするんですけど、そのエイムの話にプラスさせて目を使えると大幅なエイム力向上を見込めます。退屈だったら具体的なエイムの話に飛ばしてもいいんですけど、意識してない人はやり込めばやり込むほどマジで世界が変わると思います。で、目がどれくらい大事な要素かっていうと、目をある程度正しく使えるようになれば、目を使うことを意識していなかった時がマジでバカらしくなるくらいエイムの安定感が上がって、エイムがずれてしまった時もなぜずれたのか明確になり修正しやすくなります。いろんなプロゲーマーの目の使い方を見てても無意識か意識的かは分かりませんが、 100% 目を使いこなせています。そもそも実は目で敵を追う力かける指などの視点操作力イコールエイム力なのです。ただこの目って要素、実はパッド勢で意識的に使おうとしてる人ほぼいないと思います。なんでかっていうと、エイムアシストがあるからです。そもそもエイムアシストさんが強えって言われてる理由はここにもあります。肝の人は敵の動きを 100% 見て、それに合わせて視点を動かします。ではパッド勢はどうでしょうか。パッドの場合はエイムアシストがあるため 100% 目で敵を追えていなくても意外と弾は当たってしまいます。エイムがずれてしまう人にありがちなのは、自分の視点移動が下手だからエイムがずれてしまうと思い込んでしまっていること。実は視点移動にプラスして目で敵を追うことということが大事です。ここの認識があるかないかがキーマウ勢とパッド勢の個人的にエイムに関する一番大きな意識の差だと思っています。ただ逆にパッドの人も目を意識し始めたらさらに強くなって最強ってことです。それはちょっと言い過ぎかもです。ただあからさまにエイムの質が上がります。普段意識していない部分を使ったら新しいエイム上達の道も見えてきます。パッドのプロの人たちもみんな目を使っているからとんでもない神エイムを連発しています。ちなみにキーマウ勢とか別ゲー勢が急にパッド使って上手いのは目を正しく使えているから。皆さんがお仕事夜に帰ってきて目がしょぼしょぼの状態でゲームをすると、エイムが合いづらいけど連休だーってゲームする時の方が調子良くなるのも多少なりとも目を使っているからです。ということでここでクイズです。この中で一番エイムが良い目の使い方はどれでしょう。 A 全体を見る、 B 画面の中心にだけ焦点を合わせる、C 全体をぼんやり見る。正解はもちろん B の画面の中心にだけ焦点を合わせるという使い方です。ここ少し深掘りして正しい目の使い方解説します。知ってるとゲームをするとき視野を広げやすいかもしれません。目の基本的な使い方は、敵と接敵していないときはある程度画面の中心を見ながら全体的にぼんやりと見る感じ。
ちなみにこの真ん中の集中して見るところを中心視野、ぼんやりと見ているところを周辺視野と言います。で、敵がぼんやり見ているところに入ってきたら一瞬で焦点を合わせてすぐに画面の真ん中へ収めてそのままエイムで、弾を撃っているときは絶対に画面の真ん中に焦点を合わせ続け敵の動きを目で追う。これが大事です。ざっとまとめると、敵が目に入っていないとき、接敵前は周辺視野にも集中を分散させる。そして接敵時は中心視野だけを見る。ちなみに視野が広い人はこの周辺視野を見る場所、見れる範囲が広い人の場合が多いですね。周辺視野の広げ方としては、見る場所に当たりをつける。例えば画面の左上がマップ、左下には体力メーターがあるのでそこら辺に狙って視点をばらけさせたり、他にはこの正面のここだけを見たいとするとき、体出して広く持とうとすると情報過多なので、あえて体を遮蔽の近くに置けば見れる場所を絞れる。こんな感じに見たい場所、情報を絞るってのも一つの手です。ということで、皆さんが今すぐできてすぐに変わるかもしれない、そして長期的に絶対に変われる一つ目の技を教えます。皆さんゲームをするとき、モニターテレビの人もいるかもしれませんがありますよね。どう見ていますか？さっき話してた周辺視野と中心視野の話的には、画面の中心を常に見れる位置ってのが大事っていうのが一つあると思うんですけど、もう一つ考えておいてほしいのは、目って体の一部です。動かしやすい、動かしにくいっていうのがあります。ということで、今日から皆さんが差がつくポイント、目を動かしやすいモニターの見方があります。これほとんどのプロも共通してやってることです。プロゲーマーの方々、モニターを見るときこんな感じの角度でやってませんか？なぜかわかんないけど、プロゲーマーの人って結構な高確率でこの角度でやってるイメージ。これ見ただけでなんでこうなってるか分かった人は、こっそりコメントで自慢しちゃってくださいってレベルで気づきづらい点なんですけど、この角度、実はモニターを見下している角度です。見下すってことが超重要。ちょっと試してみてほしいことがあって、皆さん上目遣いをしながら目を左右に動かしてみてください。で、そしたら目を見下すような形にもしてみて、少し下を見ながら目を動かしてください。はい、どうでしょうか？ほとんどの人は見下すような形の方が目を動かしやすい、疲れないと思います。体の作り的にも多分そうだと思います。なので見下すような形でモニターを置くようにしてあげてください。地べたに座ってマリオパーティースタイルでやるのはあまり望ましくありません。極力モニターを敵がしっかり見えるような近い位置まで近づけて見下す。上目遣いはあまりよろしくありませんが、僕は上目遣いをしてくる女の子が好きです。こんな感じのことを意識してれば、短期的にも目を使いやすくなると思うし、長期的にも絶対にエイム上達の幅が広がります。その他、目を 100% 良い状態で使うのには目薬をさしたりするのでも良いし、仕事帰りの日、僕は SE なんで目がしょぼしょぼしちゃってるんですけど、ホットアイマスクつけて15分寝るだけで明らかに差が出ます。ぜひ試してみてください。ということで、やっとになりますが、ここから最初に話したフリックにもトラッキングにも使えるゆっくりエイムをするということと、目を使えるようになるポイントや練習法について話していきます。まずは設定について。動画冒頭でも話した通り、エイムをするときは早めの移動ではなく、ゆっくりの移動が大事です。なので、これから話す練習法を試しながら、少し感度が高い人は低めに設定してみても良いかもしれません。ちなみに目安として、 APEX の海外プロ、だいたい数字感度で4が多いイメージ。こちら目は少し高めのプレイヤーもいますが、エイム時感度4は詳細感度の130ぐらいなので、それを大きく超えてる人は少し見直してみても良いかもしれません。今回はあまり深く突っ込めませんが、高感度は正直めちゃくちゃゲームセンスがあって、指の操作が繊細な人にしか扱えません。世界で一番パッドが上手いジェン・バーテン選手もエイム時感度は130と少し控えめです。その他の指の使い方の動画や感度の動画は昔結構上げてたので、気になる方は要チェック。では練習に入っていきましょう。やってみてほしい練習は大きく分けて3つです。全部やってほしいんですけど、難易度やまずやってみてほしい順に紹介していきます。まず1つ目の初級の練習は、訓練場の遮蔽物やオブジェクトの輪郭をゆっくりなぞる練習です。こういうオブジェクトの輪郭をゆっくりゆっくり外枠なぞっていってください。これこんなの簡単だよって舐めてる人めちゃくちゃ多いと思うんですけど、意外と難しいです。騙されたと思ってぜひ一度やってみてください。特にこういう縦の線とかはうまくなぞれる人多いかもしれませんが、意外とこの横が難しかったり、
斜めの線が難しかったりします。目の使い方で話した中心視野を意識しながらやってみてください。この練習は毎日ずっとやれというわけではありませんが、ある程度自分の思うように視点を動かして輪郭をきれいになぞれるようになるまでやってあげてください。ランクとかで暇な配当の時間とかにもできるいい練習ですね。はい、それでは次、ここからが本番気味ですね。2つ目の練習は的打ちです。よくこんな感じに高速で的打ちする人多いかもしれませんが、これだとあまり効果がありません。なんでかっていうと、こんな感じに早すぎる的打ちをしてしまうと、さっき話したゆっくり視点を動かす動作っていうのができないからです。視点をゆっくり動かす動作は的から的へ移行するとき一旦止めないとできません。かつこんな感じに単純に左から右へ的打ちしていく動作だと、さっきちょろっと話したこの難しい斜め移動の練習にはあまりなりません。ということで、いくつか訓練場でできる良い練習法を紹介していきます。最初は僕は毎回 APEX を起動した時にやっている練習です。最初 P20 持って訓練場始まると思うんですけど、 P20 に角間がつけて、まずここの的を打ちます。でここの的を打ったら次左下の的を打つ。でもう一回動く的に戻って、次真ん中の的で動く的、この右下の的で動く的で下の的、動く的、左下の的、こんな感じにこの動く的を起点にして、この下にある的立ちを順に打っていきます。で、 できればレレレの足移動も入れながらやってあげるとより効率がいいですね。この練習はこんな感じに左から右へどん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 エイムを流していく流し動作にならないで、的を打つごとに逆方向に入力していくので、エイムを止めるゆっくり動作する練習になりやすいです。で慣れてきたらここの的とかここの的入れてあげて、こんな感じにやってあげましょう。そして音質戻って、もう一つはアクションスカウトをするということです。これ効果もあるし、何よりスコアが出るので指標になりやすいです。今回話した目の感覚がそこそこあって操作も正しくできている人だと、だいたいパッドでも90から100は超えてこれるラインだと思います。多分70とか80にも満たない人はほとんど目をうまく使えていないと思います。80を超えたあたりからやっと多少なり目をうまく使い始められているラインだと思います。指標として分かりやすいですね。スコア90から100ぐらいまでパッドでいけると、普通にマスターくらいは踏める目の能力と指の操作力はあると思うので、100を目安に頑張ってみてください。ちなみに私のスコアは111です。テイクアンドパッドで自分より高い人あんまり見たことないです。えっへん。その他僕の動画で話したことのあるエイム練習法も合わせてやってみてあげてください。目とゆっくりな操作に寄せた練習法が多いです。それでは3つ目の練習、実践に行きましょう。ここから実践練習に入っていきます。実践で行うことは、とにかくエイムに集中してたくさん打ち合うこと、目で敵を追うことを意識してあげながらたくさん打ち合ってください。目でしっかり敵を追ってあげる意識があれば、敵の左右どちらにずれてるなとか、どのように弾が外れているか確認しやすいです。それで行き過ぎることが多ければ、指の細かい操作が苦手ってことを自覚できたり、そもそも感度が高かったり反応曲線低いんだなとか自分なりに分析することができます。エイムが上手くなるにはこの分析力っていうのが本当に大事です。ちなみにパッドは OEM が強いと言われています。その理由はエイムアシストの機能で、敵の周りで視点をゆっくりにして敵に向かって多少動かしてくれるから。今日耳にタコができるくらい話してるゆっくり動かすことが大事という言葉を体現しています。ついでにパッドはエイムアシストがあるので、敵への目の動かし方も少し工夫しがいがあります。 APEX 界のとある孫子様の動画で、レレレを追うときは敵の動きを予測して追わなければいけないという言葉を残されていました。これはめっちゃ賛成で、キーマウは 100% そうだと思うんですけど、パッドはちょっと違います。キーマウは相手の動きを 100% 目で見て追えたとしても、それに体が反射的に同タイミングで追えるというわけではないです。当たり前ですが、敵の動きを目で見てから視点を動かすので、ラグが生まれて少し遅れてしまいます。なのでレレレの切り返しとかで確実に敵の中心からエイムがずれてしまいます。キーマウで相手のど真ん中を打ち続けるっていうのは、驚異的な反射神経がない限り無理です。ちなみにたまにチーター疑惑とかで話題になって上がってしまう人は、ここが明らかにおかしいよねって言われてたりします。光栄。逆にパッドはエイムアシストがあって、そこそこエイムが合ってれば敵の真ん中に少しエイムが吸い付いてくれます。当たり前ですが、キーマウの方が操作は確実にしやすいのですが、パッドは 100% 相手を目で追うことができてなくても敵の中心にエイムが行ってくれやすいです。なので相手がエイムをずらしてくるタイミング、
具体的にはレレレの切り返しのタイミングに特に集中力分散させれば追いやすいです。もっと言うと他の動画でもたまに言う相手のレレレの切り返しのタイミングを特に集中してみて自分も一緒に切り返せれば嵐に球が当たります。これがキーマウにはできないパッドだけの強み。海外のトッププロのパッド勢もウィングマンとか打つとき足でエイム合わせるということを話してたりしますね。これのことを意識しながら実戦でトライアンドエラーを繰り返す。これが目で敵を追えるようになったり全体的なエイム力を向上させる近道です。ちなみにわざわざカジュアルとか行かなくてもタイマー練習とかでひたすら敵を追い続けるというのもありだと思います。とにかく実際に動く敵を追ってみてください。その他リコイル制御とか特にパッドだと大事なこと多いんですけど、ここら辺は過去動画見たりゴールデンウィーク中に良い動画あげるので今のうちにチャンネル登録グッと押しといてください。こんな感じのことをダラダラ話してる人多分あんまりいないし、 FPS 長期的に上手くなるには本当に大事なことを詰めたつもりなので、視聴者さんの仲間内でこの動画共有してくれるととても嬉しい。ニコニコします。ついでにツイッターのフォローもお願いします。それでは以上、親子丼の助でした。